はい、どうも、パールンです。今日なんですけど、今から一人でね、ディズニーに行ってこようかなっていうふうに思いますね。で、普通にディズニー行っても全然面白くないんで、ミッションを設定して、それをなんかクリアするまで帰れませんっていうのをちょっとやってみようかなっていうふうに思いますね。はい。じゃあちょっとミッションの方をね、紹介していこうと思います。で、これルールが、1、入場から閉園までの時間でミッションをクリアする。2、ミッションをクリアするまで帰れない。3、ミッションをクリアする順番は適当で OK。このルールで、行きたいと思います。まずミッション1、キャストに1人でディズニーに来たことを言う。ミッション2、バースデーシールをもらう。ミッション3、キャストの人にバースデーだとアピール。ミッション4、1人で記念撮影。ミッション5、JK と一緒に写真を撮る。ミッション6、集団に絡んで一緒に写真を撮る。ミッション7、リア充に話しかけて一緒に写真を撮る。ミッション8、食堂でぼっち飯。ミッション9、シンドバッドで、一船貸し切る。ミッション10、シンドバッドでコンパスオブユアハート読書。ミッション11、キャストさんにだるがらみする。ミッション12、タワテラの写真でカメラにアピール。ミッション13、彼女いる風に話しかける。かっこ一人ごと。ミッション14、嫁コールをする。ミッション15、45秒踊る。この15個のミッションをね、達成するまで帰れないっていうのを今からやろうかなっていうふうに思います。じゃあ早速ね、ディズニーの方に行っていきたいと思います。先生、はい、というわけでね、ディズニーシーに着きました。今からね、チケット買っていきたいと思います。すげえちょっと緊張するんですけど、ちょっと頑張ってね、やっていきたいと思います。すみません、今からアフアフターターシッシッククスス1で枚、1枚で、はい、ありがとうございます。アフターシックス1枚、1枚で、はい、すみません、ありがとうございます。じゃあ、すみません、はい、1枚です。はい、1枚お預かりしまあ、あす。りがとうございます。はい、ではこちら、あ、はい、5800円のおありがとうござ会費です。持ってきますか？あ、はい、はい、どうぞ。ランドマップとチケットと、レシートですね。あ、はい、すいません、はい、ありがとうございます。お待たせしました。すいません、ありがとうございます。どうぞ、ゆうたびを忘れ物ないように。あ、大丈夫です、すいません、ありがとうございます。先生、はい、というわけでね、無事入ることができました。まあ、いつ来ても、まあ、綺麗ですね、この地球儀は。ちょっとね、なんかみんなもう写真撮影してて帰る雰囲気なんですけど、僕はちょっと今からね、しっかりと楽しんでいこうかなっていうふうに思いますね。じゃあ、早速最初のミッションね、キャストの人に一人ディズニーに来たってことを言うっていうミッションをやりたいと思います。あ、すいません、一人ディズニー来たんですけど、はいはいはい、ちょっと大丈夫ですかね。大丈夫ですかね。はいはい、ちょっと誕生日なんですけど、おめでとうございます。バスでシールちょっと、いただいても大丈夫ですか。もちろんですよ。すいません、あ、すいません、ありがとうございます。みさん、一人ディズニー、そうですね、そう思い切って初めてなんですけど。初めてですか。私、一人ディズニーは初めてなんですけど。なるほど、はい、毎回一人ディズニーですね。あ、本当ですか。パスポートですか。あ、僕はちょっと持ってなくて、大体年1回ぐらいのペースでディズニー来てるんですけど、で、一人っていうのは初めてで、はい、ありがとうございます。お名前を聞いて。あだ名とかでも大丈夫ですか。はい、ひらがなで、ポワルンっていうんですか。ポワルンで合ってますか。あ、合ってます。すいません、ありがとうございます。なんでまた一人で来ようと思ったんですか。なあ、まあ、ちょっとなんか、まあ、その行く人がちょっといなかったっていう。単純な理由でしたね。単純にそんな感じなんですけど。あ、ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。じゃあ行ってきます。あ、はい、すいません、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。やばいわ、神対応すぎた。こんな感じで、はい、こんな感じでもらいました。ちょっと初めからちょっときつかったけど、まあ、これからもちょっと頑張ります。で、次に一人で記念撮影、これやっていきたいと思います。これ遠回りなんで、一応フォトスポットがあるんで、ちょっとここでやっていこうと思います。はい、あそこですね、あそこが一応フォトスポットなんで、順番待ってね、撮ってもらおうかなって思います。すいません、ちょっと撮ってもらっていいですか。はいはい、すいません。はい、じゃあ続いてのミッションなんですけど、キャストさんにだるがらみと、バースデーってことをアピールっていう、ミッションをね、やっていきたいと思います。すいません、ちょっと、センターオブジアスってどっち方面ですか。はい、ここからざっくりとした、はい、向こうの方になるので。あ、はい、この道まっすぐ進んでいくと、はい、大きな橋があるので、あ、はいはい、橋を取って右に行くと向こうの方へ行けます。わかりました、ありがとうございます。ちょっと今日ちょっと誕生日で、初めてちょっと誕生日ディズニー家来てて、そうなんですね、初一人ディズニー、初誕生日シールもらったみたいな感じなんですけど、そうですね、ちょっと思い切ってやってみようかなみたいな。ちなみにおいくつなんですか。私、27になりました。あ、そうですか。
いや一番いい時期、いい時期じゃないですか。もうマラソン入っちゃいましたね。あいやでも僕好きですよ。ありがとうございます。はい、今日が8、なんかあれみたいな、この前20歳になったばっかりだったな。あなるほど。いやでも女性は30代からなんで大丈夫です。これからですね。これからなんで。ちょっと今勇気もらいました。あはい、全然僕はもう全然30代でも40代でも大丈夫なんで、はい、もう幅がストライクゾーンが広めですね。広いですね。もうライブも広い方が絶対いいと思う。12歳から50歳ぐらいまではいけるんで。すいません、ありがとうございます。申し訳ないです。僕なんかのためにこんなやってもらって、すいません。本当にいっぱい声かけて20枚もらってきてください。すいません、ありがとうございます。また、はい、すいません、ありがとうございます。めちゃめちゃいい人だった。見てくれ、なんか2枚もらっちゃいました。やばい、ちょっと。あ、じゃあね、終わったミッションをね、チェックしていきましょう。ここにクリアしたらここにチェックっていうことなんで、チェックしていきますね。キャストに一人ディズニー来たことを言う、これクリア、チェック。で、バースデーシールをもらう、これクリア、チェック。キャストの人にバースデーだとアピール、これクリアしたらここにチェック。一人で記念撮影、これクリア、チェック。これキャストさんにだるがらみする、これクリア、チェック。じゃあ引き続きね、ミッションの方やっていこうと思います。なんかね、今日からクリスマス仕様っぽくて、なんかその分ね、めちゃめちゃ人が混んでて、ミッションがね、やりにくいんですけど、ちょっとね、まあ、気にせず頑張っていこうかなと。もう気にしたってしょうがないからね、しっかり頑張っていこうと思います。はい、じゃあ次ね、JK に話しかける、これね、ミッションやっていきたいと思います。やばい、やべえ、JK 怖え。ちょっと JK 探してから20分ぐらい経っちゃってるんですけど、いまだに声かけられず、ちょっとさすがにコミュ障発揮しますね。ちょっとハードル高かったかもしれないですけど、すいません、今一人でディズニー来てまして、もしよかったら一緒に写真とか撮っても大丈夫ですか。すいません、すいません、ありがとうございます。ダメでした。せいせい。はい、というわけでね、ここ JK がいっぱい集まるとこ来たんですけど、ちょっともうここ決めないといけないんで、ちょっと頑張ってね、話しかけたいと思います。制服がいいですね、制服の JK が。じゃあ行ってきます。あ、すいません、あ、お友達ですか。なんか今一人でディズニー来てて、ちょっともしよかったら一緒に写真撮ってほしいなっていう、一緒に写真、もしよかったらちょっと聞いてもらってもいいですか。もしよかったら一緒に写真撮ってもらってもいいですかね。あ、はい、大丈夫ですか。すいません、ありがとうございます。じゃあちょっとどこら辺がいいですかね。ちょっと待ってください。あ、じゃあ人にちょっと聞いてもいいですか。すいません、ちょっとやっと撮ってもらえることになりました。いやー、やばい、マジで緊張した。きついわ、一つ一つのミッションが本当にしんどいんですけどね。ちょっとね、次はじゃあ集団のお客さんかリア充に話しかけて写真撮ってもらう、これ行ってきますね。すいません、今ちょっと一人でディズニー来てまして、もしよかったら一緒に写真撮ってもらってもいいですか。一緒に写真撮ってもらってもいいですかね。大丈夫ですかね。どうすかね、写真とか。俺はいいよ、どっちでもいいよ。いいですか。一緒に撮りたいんですけど、大丈夫ですか。じゃあすいません、楽しんでください。すいません。あー、よかった、撮れました。一応集団のお客さんと写真撮れました。怖え、もうちょっとメンタルやられそうなんですけど、まあ、引き続きね、頑張ります。はい、ここがね、フォトスポットなんですけど、ここでね、リア充の人に話しかけていこうかなって思いますね。でもちょっときついんだよね。あ、すいません、ちょっと今、僕一人でディズニー来てるんですけど、もしよかったら一緒に写真とかって撮ってもらってもいいですかね。ちょっと記念に、ちょっと、はい、すいません、大丈夫ですか。すいません、ありがとうございます。せいせい。クリアしたミッションをちょっとチェックしていきます。 JK と一緒に写真を撮るチェック、集団に絡んで一緒に写真を撮るチェック、リア充に話しかけて一緒に写真を撮るチェック、
はい、じゃあこんな感じで次もねミッション頑張っていきたいと思います。はい、じゃあ次は彼女いる風に話しかける過去独り言、これやっていきたいと思います。あやか、次何乗る？あ、何でもいい。そしたらセンターブジアス乗るか。え、怖い？いやいや怖くないよ、だってさ俺がついてんじゃん。だからさ一緒に行こうぜ。あー、てかさお前明日何件？あ、明日全休？あ、マジか、俺も全休なんだよね明日。じゃあこの後どうする？泊まってく？あ、泊まってこうぜ、泊まってこうぜ。そこのさホテルミラコスタ予約してあるからさ、そこ泊まってこうぜ。俺の夜のターボテラー覚悟しとけよお前。せいせい。はい、じゃあ次こちらねシンドバットなんですけど、シンドバットで一船貸し切るっていうのと、あとコンパスオブエアハート読書っていうのをね今から頑張ってやっていこうかなって思います。すいません、一人なんですけど、もしよかったらなんか人の列が止まるまで待つので貸し切りとかって大丈夫ですか？ここで待ってても大丈夫ですか？すいません、ありがとうございます。間違えました。なんかフラッシュしなければ撮影 OK らしいんで、ちょっと撮影していこうかな。ウイス、来た。ありがとうございます。来ました。じゃあね、コンパス覚えようハートね、読書していきたいと思います。こんな感じで、マジで貸し切りっすね、ここマジで貸し切りっすね、すげえな。じゃあ歌っていきたいと思います。じゃあ歌っていきます。高く頬を上げて水星辺の彼方を目指せ、夢のように光きらめく宝物がきっとある。人生は冒険だ、地図はないけれど宝物探そう、信じてコンパスオブヨアハート。せいせい。じゃあね、今から食堂でぼっち飯やっていきたいと思います。皆さん、パスタを先にレシートを返します。チキンカリを一つです。お兄さん、飲みますね、ください。はい、はい、というわけでね、買ってきました。チキンカリですね、これ800円ぐらいですね。まあまあ、美味しいんだよね、味はまあ美味しいんだけど、あ、まあ、ちょっといただきたいと思います。じゃあね、クリアしたミッションチェックしていきたいと思います。これクリアしたら、食堂でぼっち飯、はい、クリアチェック。シンドバット一船貸し切る、これクリアしたチェックで、シンドバットでコンパスを覚え、ヨアハート読書、これチェック。 あともう 3,4 個なんでね、これからもうちょっと頑張っていこうかなって思います。ちょっとね、これ動画では伝わんないかもしれないけど、結構ねきついですね。なんか今までの一人まるまるとはちょっと訳が違って、なんか人に話しかけたりとかさ、なんか意外とさ簡単そうに見えてさ結構辛いんだよね。なんか JK とかに話しかけるまでも 1時間ぐらい使ったし、リア充と JK が本当にきつくて、でちょっとまあ、 きついんですけどね、まあ、残りのミッション頑張ろうかなって思います。やべ完全に乗り遅れた。なんかショーやってたみたいだけど、ちょうど終わった時に来ちゃいました。なんかここに花火が見える、この煙、なんか花火が今上がったんだけど、ちょっと間に合わなかった。うわー、やらかした。ちょっときついな、これショックだな、人多すぎやろここここちょっとアラジンのエリアなんですけど、こう僕は雰囲気一番好きっすね、ここは。なんかこの青い感じが、青好きなんで、
なんか雰囲気がいいなって思いますね、ここは。はい、じゃあ次ね、海に向かって嫁コール、これやっていきたいと思います。はい、じゃあ行きます。うおー、俺の目、斉藤飛鳥さん、せいせい。こんな雪舞う季節はいつもすれ違い、こんな雪ね心まで白く染めれ。はい、じゃあ次はね、タワーブテラーの写真でアピールするっていうのをやっていこうかなって思います。さっき来た時にファストパス取ったんで、多分ね早く入れるんじゃないかな。まあ20分以内に入れるかな、多分。じゃあね、これからやっていきます。あ、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。電子機器島を準備してください。あ、はい、わかりました。めちゃめちゃ早かったっす。やばい、タワテラね、タワテラ2分ぐらいで乗れますね。やばいっすね、ちょっと。せいせい。というわけでね、クリアしたミッションをちょっとチェックしていこうかなと思います。最初、彼女をいる風に話しかける（一人ごと）、これ終了、チェック、嫁コールをする、はい、チェック、こちらタワテラの写真でカメラにアピールしました、こちらチェック。残りは45秒踊るだけなんで、ちょっと一番恥ずかしいですけどね、頑張ってやっていこうかなっていう風に思います。あとタワテラさ、普通に乗ってもあんまり怖くないんだよね。僕絶叫大好きで、ド M なんで、そんじゃそころじゃ満足できないんですよ、ね、だから両手両足を上げて乗るっていうスタイルを、まあ、前々からやってるんですけど、それだとね怖さが 1.5 倍になるんでね、結構おすすめっすね、これは。はい、じゃあ最後のミッション、45秒踊るね。踊る場所はこの辺のどっかで踊ろうかなっていうふうに思いますね。ピントが合わねえな。踊る場所はこの辺のどっかで踊ろうかなっていうふうに思いますね。僕の好きな、一番好きなアラジンのゾーンなんで、ここで最後の締めくくりね、有終の美をね、飾っていこうかなっていうふうに思います。頑張ります。せいせい。はい、じゃあということで最後のミッション、45秒踊る、こちらもクリアですね。はい、クリア、こちらもクリア、ここチェックね、チェック。これでやっとですね、全部のミッションが終わりました。すいません、長々とね、お付き合いさせてしまって、申し訳ないんですけど、僕今日6時から入って、で今もう5分前ぐらいなんですけど、4時間かけてね、やっと終わったって感じで、もうメンタルが弱すぎて、話しかけるのとかめちゃくちゃ渋ってたりしたら4時間かかっちゃいましたね。これがもっとメンタル強い人だったら、もうね2時間ぐらいで終わるはずのミッションがね、4時間もかかってしまいましたね。でもまあね、トータルで結構ね楽しかったっすね。はい、まあ一人で来るのもね、まあありなんじゃないかなって思ったんで、また次回ねリベンジしていこうかなっていうふうに思いますね。はい、じゃあ今日の動画終わります。ありがとうございました。